歓迎を受けて、嬉しい限りでございます。ちゃんと最後の曲までお願いします。途中でスタミナ切らさないようにもう最後までお願いします。はい、こんな感じでやってまいりたいと思います。本日初公開ゴロクル&タムタム楽団です。よろしくお願いします。
ああやばい、本当にやばい。